お笑いコンビ、霜降り明星、粗品の妻でタレントの秋山絵里香がインスタグラムを更新し、夫婦ショットを公開した。秋山と粗品は先月、それぞれのインスタグラムで結婚半年を迎えたことを報告。18日の投稿ではレストランで夫婦仲良く食事を楽しむにショットをアップした。この投稿にフォロワーからは、半年結婚記念日おめでとうございます。愛されてますね。幸せが伝わります。可愛い夫婦、仲良し可愛いです。などのコメントが集められている。粗品は21年12月30日に、5年半交際していた秋山との結婚を発表。今年3月25日深夜、パーソナリティを務める日本放送、霜降り明星のオールナイトニッポン、金曜、深夜1時、で、2週間くらい前にうちの子供の卒園式があったんよ、と子供の存在を突然明かし、話題を呼んでいた。